話を戻すぞ。なぜ LTR を盗んだ？要点の2点目と関係するんだが、最近子供の行方不明事件で気になるケースがあってな。子供の行方不明ね。待てよ。そういえば流れの娘がホテルに来たのは、行方不明になっていた子供を見つけるために超能力を使ったからということだったが、それは事実なんだよ。なるほど。行方不明になった子供を探し出すために山崎夫婦の超能力を使う。だから二人の寿命を守るために LTR を盗んだ。こんなところか？ああ。嫁が子供を探し出し、旦那はその子供に会って、その子供に何が起こったのかを調べる。そんな図式だ。超能力を使いまくることになるぞ。仕方ないんだ。だから、お前の LTR さえあれば、と思ったんだが、私は浅はかだったよ。LTR を盗んだわけは理解した。はじめからお前に相談すればよかったな。心にもないこと言うな。プライドの高いお前がそんなことするか。12人だ。ん？この一月だけでも12人の子供をあの夫婦は助けている。自分たちの寿命を減らしながらな。行方不明の子供を探し出したと？ああ。しかし、残念なことに救えない子供もいる。それにしてはメディアに出ていないな。子供が行方不明になっているなら、ニュースにもなりそうなものだが。メディアは当てにならん。それはお前も知ってるじゃないか。子供たちに一体何が起こっているんだ？山崎がポストコグニションを使って子供から情報を取り出してるんだろ？一般論から言えば、子供が行方不明になるきっかけの多くは SNS だ。それはわかる。言葉巧みに誘い出されているんだろうな。それもごく普通の生活をしている輩たちにな。変態ばかりの世の中になってしまったわけだ。言えてるよ。しかし、どうもわからんな。なぜこの問題にお前、つまりカラスが絡むんだ？警察の仕事だろう。言っただろう。気になるケースがあると。気になる？そうだ。問題は、最近行方不明になった子供に能力者がいたことなんだ。超能力を持った子供が行方不明に？そうだ。幸い、その子、見つかってはいるんだが。流れの娘が見つけた子か？そうだ。なるほど。狙われた超能力者は、今のところ彼女だけなんだが、これから増えるかもしれん。超能力を持った子供が組織的に誘拐され始めると？おそらく。誘拐してどうする気なんだ？定かではない。だが、仮に、お前や私が子供の頃誘拐され、洗脳でもされていたら、どんな大人になっていただろう。なるほど。お前だったら、国の一つや二つ、潰せそうだ。お前もな。正直言って聞きたくなかったな。聞いたからには、知らぬふりはできまい。東雲京子なら。言っておくが、カラスには戻らんぞ。戻れというほど私も残酷じゃない。お前の気持ちを尊重する。感謝する。で、とりあえず何から始める？山崎の嫁がこの前福岡で見つけた子供だが、その子に会ってみないか？確か、大分の子だったな。ああ。山崎拓也がポストコグニションでその子の調査済ませてるだろう。一応はな。ただ、山崎のポストコグニションが、その子には通用しないんだよ。おそらく、超能力の相性の問題だろうが。ま、たまには大分もいいか。これが食べたかったんだよ。やっと来ましたね。消えちゃいますよ。早く食べてください。そこでしたよ。アンナちゃん、そこのお醤油取ってくださいませんか？醤油ですか？どこですか？あ、これですね。はい、どうぞ。これが噂に聞く白下カレーか。いかがです？お気に召しましたか？召した召した。大分まで来た甲斐があったよ。ようございました。ん？どうした、アンナちゃん、食べないの？あ、すみません、これがあの白下カレーなんだとちょっと感動してまして。感動って、アンナちゃん、そんなにこのカレーのことが？子供の頃からずっと食べてみたかったものなので。そりゃあ、またなんで？アンナは高浜虚子が好きなんですよ。それで。ああ、石碑があったね。そういえば虚子も食べたんだ、これ。そうみたいです。
しみだけでは物足りないのではないかと、父が。白下カレーの唐揚げ？はい、私はこれが一番好きです。いただきましょう、いただきましょう。桃子ちゃん、すみませんね、気を使わせてしまって。いいえ、皆さんが山崎のおば様のお知り合いだって言ったら父が喜んじゃって。桃子ちゃんのご実家がレストランだったなんてラッキーね、アンナちゃん。超ラッキーです。くれぐれもお礼言っといてくださいね。はい。ジギ、お前はしばらくあっちの席に行ってろ。え？桃子ちゃん、こっちおいで。ここにお座りなさいな。女、ほとんど親父ですよそれ。お前はアンナちゃんの横の方がいいだろ。実はそうなんですよ。アンナちゃん。桃子ちゃん、ごめんごめん、お話聞きたいだけだから。はい、ではお邪魔します。では夏目、頼む。私は唐揚げを食べねば。はい、では桃子ちゃん、改めまして、私夏目康夫って言います。この度はご連絡いただきありがとうございます。こちらこそ。早速なんですけど、桃子ちゃんが大分市で行方不明になって福岡市で見つかるまでのことを聞かせてくれませんか？この話をして大丈夫ですか？はい、大丈夫です。ただほとんど記憶にないことばかりなんですけど。記憶にないというのは？あの日中学校の部活もなかったので、いつもより早めに学校を出たんです。部活って？歴史探訪部です。歴史が好きなんだ。はい。家路に着いたのは何時くらいかな？3時半くらいでしょうか。いつものように商店街を抜けて公園に入って。公園？近道なんですよ。ちょっと待ってね、マップ見ながら確認したいので。中学校近くの商店街を抜けたところの公園っていうと、あ、これですか？はい、その公園です。この入り口から入ってこう歩いて、そしたらその、どうしました？この辺に来た時に後ろから若い男性の声が聞こえたんですよ。それも耳元で何かを言われたんです。一言。なんて言われたのかは思い出せないんですね。すみません。 いえ大丈夫ですよ。とにかく若い男性の声が耳元で聞こえたと。公園のこんなところだと防犯カメラもありませんね。暗いところですし。大丈夫大丈夫。それで？それでそこからの記憶がないんです。なるほど。それで次に記憶があるのはどんな場面ですか？父兄さんに声をかけられていた自分です。はっ、って気づいたら二人の父兄さんに声をかけられていました。知らない街を歩いていたみたいで、手には学校のカバンを持っていて制服も着たままでした。それが福岡市だったんですね。はい。福岡市で見つかった時、何か普通持たないようなものを持っていませんでしたか？いえ何も。ただ警察の調べでは、私は大分駅から博多駅まで自分で行って、さらに地下鉄で博多駅と空港の往復をしていたのが各所の防犯カメラに映っていたそうです。父兄さんに声をかけられたのは何時頃でしたか？次の日の明け方5時くらいです。それまで一人で歩いていたんですか？そのようです。記憶について質問ですが、父兄さんに声をかけられて以降のことは？普通に覚えています。父兄さんに連れられてどこかのホテルへ行きました。するとそこには両親と山崎のおば様が私を待っていたんです。確認ですけど、山崎のおば様は桃子ちゃんとどんな関係の人？あの時初めてお会いした方です。私を探し出してくださったそうで。桃子ちゃんを待っていたのは3人だけでしたか？あと1人、とても綺麗な女性が。でもその方はすぐにいなくなりました。そうですか。つくよさんかと。多分ね。お役に立ちましたか、私の話。はい、大変参考になりました。桃子ちゃん、緊張してる？ちょっと。話し始めてからずっと拳を握りしめてるけど。あ、すみません、癖で。拳を開いて手のひらを見せてくれる？はい。あー、やっぱりそうだ。ほら、ここだよ、ここんとこ。桃子ちゃん、強く握りしめすぎるから、手のひらのここんとこに爪の跡がつくんでしょ？あ、はい。ほら、こっちなんか、もう消えないくらいの爪痕になってる。はい。
拳をこんな風に握りしめるのは緊張した時だけかな？感情が爆発しそうな時なんかにも強く握りしめて手のひらに痛みを感じることで感情を抑え込んでる？なぜわかるんですか？私も同じだから。ほら、あ、爪痕が。そう、私も感情をコントロールするときに同じ方法をとってる。でないと大変なことになるから。あ、私もです。桃子ちゃん、来週にでも私のホテルに遊びにいらっしゃい。ゆっくりお話ししましょう。ぜひ、私もお話ししたいことがたくさんあります。私でよければいつでも。何かあったら夏目に連絡してちょうだい。何でもしてくれるからね、夏目。お任せください。桃子ちゃん、ぜひおいでください。待ってます。ありがとうございます。ジギー、アンナちゃん。はい、女。私は夏目とこの辺散歩してくる。戻ってくるまで桃子ちゃんと仲良くなってなさい。了解しました。いってらっしゃいませ。夏目、行くぞ。はい。え、で、どこへ？私、さっきからあそこの和菓子屋が気になってさ。